どうも皆さん、君 F です。積みゲーをクズキャスということで、優勢からの物体 X エピソード2の方をね、やっていきたいと思います。セレクトランゲージって言ったけど、多分これイングリッシュにしても特に字幕とか出ないと思うんでね、日本語で来てます。日本語で吹き替え版になるはずで、一応説明すると、オプションと確認しながら、有水からの物体 X、 あれですね、ジョン・カンペーター監督の、SF ホラー作品ですね。もともとは、小説が原作で、82年かな、映画が公開したんですが、それの、後に映画の方はね、プレクエル、前日談とかが、新たに作られたりしたんですが、こちらは、続編として作られたね、PS2 のゲームでございます。これはなんだ、主観カメラ固定反転、わからんから後でいいや。よし、じゃあもう始めよう。いや、それは普通でいいよ。一応ね、直後から始まるらしいんでね、映画の。ロスン、ロスン。今のはノルウェーの人たちか、英語じゃなかったよな。ちなみにこれ私発売当時に、やったんですけど、クリアできずに積んでるやつですね。初見プレイではないですけど、クリアはしたことないです。こちらホイットリー、そちらの状況は良好とは言えません。何か見えるか。この吹雪の中では何一つ見えません。何か発見したか。発信機は壊れています。その他のものも全て完全に破壊されています。どういう意味だ大佐。すでに基地は存在しません。巨大な爆発によるダメージと見受けられますが、何がここで起こったのか全く見当がつきません。了解。とにかく何があったか手がかりになるようなものを探してみてくれ。ヘリを1時間以内に送るよう手配してみるが、視界がさらに悪くなってきている。気象予報もあまり良くない。了解。調査の後連絡します。ダジャ、私はとりあえずアルファチームに連絡を取る。それとブレイク、分かっていると思うが、気温はマイナス40度だ。凍傷にはくれぐれも気をつけてくれよ。隊員たちをまとめてすぐにシェルターに行ってくれ。ラジャ、報告終了します。私がブレイクさんですね。あんな声だったっけ。まあいいや、ポップアップテキストが出ますと。はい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 。まあとりあえず出しててほしいわ、その辺は。で、寒さがあるとマイナス40度。はい。体感メーター投資しないように。ああったな、そんなん。はいはい、 OK。 任務、はい、セレクト押し、ドキュメント、メニュー、はい。証拠見つけ出し、製造者の救助を行う。これあれですね、状況的には映画の舞台を、ちょっと待って、これ青いの減ってってるのは寒いのか。今中に入んなきゃダメか。ちょっと待って、俺以外に仲間がいるんでみんな寒く感じてたらやばいな。ああ、ね、なくなったね。これ話しかけられる。というか、ちょっと待って、
昔のこの TPS すぎて操作がおぼつかない。これは関係ない。これは、あ、これが主観視点。はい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 、はい、なるほど。これが私の部隊ですね、はい、この人衛星兵だね。この人は面構えはいい。 MP5 みたいに持ってる。この人は拳銃を持ってる。この人はなんか優しそうな顔をしている。で、あ、こういう系ね、はいはい。証拠を見つけ出し生存者の救助を行う、実行中、隊員の安全を守る実行中法。話しかけたりは？ん？なんかやってる？あ、俺アイテム使ってんだこれ。あ、あれか、発煙筒みたいに投げたのか。ちょっと待って。ちょっと待って。あ、地図があるじゃん。あー、ざっくり。あ、こういうのしかないから、あれか、コントローラーを変えたりとかはないっぽいな。ちょっと待って。説明書ですね、こういう時のためにね、はい。話しかけるとかないのかな、そもそも。あった気がするんだけどな、そういうの。命令指示、×ボタンか。はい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 。ちょっと待って、武器の使用丸ボタンに、ちょっと丸ボタン押さないようにしよう。これ確か信頼関係とかがあった気がするんで、失敗すると、あ、話しかけられん。まだ話しかけられないのかな。とりあえず入ろう。うわ、結婚だ。イベントか。ブレイク、何か修理があるときは私に任せてください。負傷したら即知らせてください。俺が助けます。ただし遺体を運び帰るのはごめんだぜ。俺はバッチリ準備 OK。 いつでも変なやつは倒せるぜ。いつでも変なやつが来る可能性がある任務だと分かってんの。3つのタイプがあります。はい。てかさっきの MP5 に見えたけどショットガンだったんだね。ポンプアクションしてたね。隊員との信頼関係やっぱあるね。はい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 。なんもまだないね。これは関係ない。ああ、なるほどね。はいはいはい。これアイコンが出たらバツボタンでちゃんとなってるわ。 あの人にも頼めるけど俺がやっちゃったのか。あ、ごめんよ、なんか仕事奪っちゃった。ちょっと待って、そこが明るいのはなんでだい。関係ないのかな、あんま。映画の直後だとしたらここはもうえらいこっちゃな事態になってるはずなんで。これ地図だな。まあそんなすぐに敵が出てこない。何が起こった今。はい、あー、なるほどね。衛星兵はちょっと待って、衛星兵ごめん、あ、ありがとう、ごめんごめん、なんか知らんけどなんか爆発した。何が爆発したの。なんかなんか、あ、これ何、ハンドガンが落ちてるってこと。ハンドガン、マガジン。これはショットしてるみたいに見えるけど、50分の9みたいになってるけど、あれ多分50発入りのマガジンを9個持ってるってことだよね。で、あれかな、なんかワイヤートラップでもあったのかな。ちょっと待って、ハンドガンが出たよね。武器の
あれとかは説明書武器を使用するじゃない、アイテムを使用するじゃない、まあ、さっきやっちゃった方向キーか、はい、ああなるほどね、とりあえず何が出るか分かんないから一番強力なやつを持ってよ。うわー、映画の最後の方の基地ってどんなんだったっけ。もうあのラストバトルは印象に残ってるけど、でもラストバトルでとにかく燃えまくってたし爆発しまくってたからこんなことだよな。あ、ここから外って扱いだ。でも行くしかないよな、そこは。あ、ビリヤード台だねこれ。多分一応映画に出てきたあの施設は再現してあるんだろうけど、これ次室内がどこにあるかによっては、おお、酔いそうこれ。あそこだな、ちょっとあんまり、え、ロックされてんの、あんまり長いできないんだけど外に、だからカギか、その辺の箱とかそういうこと？ん？潜入、はい。あ、そっちから行くの。めっちゃ酔いそう。あと最近の TPS とかみたいに視点を変え動かすっていうのがなくて酔いそう。うん？違うのかな。なんか発売した当時もこんな感じで何をやっていいのか分かんなくなって積んだ気がする。あと敵が強くて、で仲間がどんどんいなくなっちゃって、多分関係ないよねこの辺。ちょっと説明書をまた読みますチュートリアル関係ない、うーん、でもやっぱ外出て調べないとだよな。よし外行こう。これ何？なんでもないもの。ヘリだ。ヘリとか確か映画だと全部爆破されたんですよね。物体 X があのアメリカに行かないようにって。うわ。下なんかあるな。ていうか広いな。待って、一回室内に戻りたいんだけど。そこ室内扱いにならない。あ、なってるなってる。あ、なってるけど大して回復した。あ、回復した。よし。ちょっと仲間がか、あ、ここも行けそう。うわーなんか広すぎて迷うな今度。広いけど、とりあえず
この下かな、それともこれをたどっていくとかそういう話。あ、アングルが変わった、変わったけどなんか映画で出た、印象的に出たやつかな。あ、降りれる。こちらピアス、どうぞ。聞こえますか？救助を求む。聞こえますか？断層、そこ室内扱いになってる。なんかとりあえず寒いから中に入るみたいなことやってんな今。カートラステルはどこだい？あ、これ火炎放射器とかに使ってたやつ。あ、これ UFO だろ。これは一体、やっべ、これ何でしょう。そんなこと知るか。しかし君が悪いな。俺には UFO にしか見えねえぞ。くだらん話だな。この近辺を調査して次に行くぞ。主人公の声なんかもうちょっと、もうちょっとよって。あ、鍵あった、よし。時代設定的には直後だからやっぱ80年代だよな。あれも80年代だったよな。なんかすごいすごい古い、あのコンピューターで、あ、コンピューター相手に戦うチェスにウイスキーかなんかぶっかけてた気がする。負けたから。なんかある。録音終了後、テープを隠す。全滅しても何らかの記録が残るように。依然として嵐がひどい。手がかりは皆無だ。もう一つ、同化する際は衣服を柵らし、名のない下着の切れ端が落ちてた。持ち主は不明。今では誰も仲間を信用できず疲れ切っている。取るべき手段はない。待つ以外。ヘリ操縦士 RJ マクレディ。ヘリ操縦士ってカートラッセルですよね。カートラッセルが残したメッセージか。じゃあどっかにいるな。生きてるかどうかまだ分からんけど。とりあえず、仲間は寒くないのかな。まあいいや、寒かったら寒いって言うだろう。鍵見つけたからあそこに入りゃいいのかな。そこは、あ、これ発煙筒だけど、てかいっぱいあるな。何に使うんだろう。暗いところを明るくしたりするのかな。発煙筒しか持ってないや。とりあえず持っとくか。最大5個ね。これは消火器。どっか火消すのかな。で、そこ、あ、いたいた、完了。はい、診療室ってさ、一悶着あったよね、映画で。なんかあんだよな、あそこに。多分皆さんの方だとちょっと明るさ調節できないんで、皆さんの見てる画面はちょっと暗いと思うんですけど、あの辺に死体っぽい何かがあるんですね。死体っぽい何かがあるんだよな。死体だな。
映画で死んだ人だっけか。ん？なんかああ今なんかが上昇し、信頼度がなんかが上昇したのかな。違うよ。これ多分あれだな、ビビってるんだな。なんかそういう恐怖心があるとかそういうの書いてあったの、説明書に。あ、そうだ、恐怖心が上がったんだ今ので。死体見たからか、産地が上がったみたいな話か。しかしそれはなんかあるぞ、なんかあるけど、それは取れないのかな。待って、この右スティックが全く使わないんだけど、今のところ本当に右スティック使わないの、それとも聞いてないだけ俺のコントローラーが。不安になるレベルなんだけど。あ、右スティック、ズームインアウト、スナイパーライフルとか使用時、そんな限定的な使い方するのか。はい、じゃあ大丈夫、不安が解消した。パソコンあるじゃん、使える？使えない。あ、これで見れるのか。ウェルドンめっちゃキョロキョロしてるけど大丈夫？大丈夫じゃないんだろうな。ウェルドンって衛生兵の人だよな。アクセスコードだ。はあ。じゃあこれであのパソコンが調べられるのかかな。違うな、なんか落としたな。ん？一回ドアを調べなきゃダメ？なんかあった。アドレナリン注射器。あー、なるほどね、そんなんで落ち着かせていいの？使用する場合リストを開いて、アドレナリン注射器方向に倒しけ、ん？あー、なるほどね。これチュートリアルだな。こいつがビビったのもチュートリアルだな。これだね、これを。与えるでいいのかな。あ、これは武器を渡すか。使用するだよな。あ、違うな。なんか後ろ向いちゃった。ちょっと待ってください。説明書ちゃんと読もう。ごめんなさいね。アイテム、うん？あれ、さっきのでいいっぽいな。
待機コミュニケーションアイコン、めっちゃ書いてあるけどめっちゃここでネタバレしちゃったけど、今武器の種類を、これか、あれ合ってんな、四角ボタン押したぞ、もっと近づかないとダメ、あ、これでいいのか、で、あー、まあちょっと落ち着いてるなってことか、はい、で、そこだろ、なんか出たね今、あ、これか、はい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 、映画で見た、あれ怪しいんだよな、壊せるのかな、ちょっと壊せる、殴ったりできない、はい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 、そういうこと考えちゃうと大体ダメなんだよ、ていうか箱壊せるな、パソコンじゃないの、調べられん、でもあれじゃないんだろう、古いタイプの妖怪だな、まあ2000年代初頭ぐらいかな、発売したの、なんか出たの、またこれか、あー、これやってたね、映画で、だから出しちゃいけないっていう、こっから、これはあれだな、どっちかっていうとゲーム中の話っぽいな、はい、なんかこの部屋をとにかく調べまくった方が良さそうだな、あー、はいはいはい、ウイルスってん、あー、はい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 、あー、まずここで電源を入れろってことか、あー、なるほどねだいぶ遠くにいるわ、あいつ来てくれる、あ、勝手に来てくれてるな、お願いしていい、ん、こいつだよね、オッケー、軽いなお前はい、で電源が入ったから使える、使えるっぽいな、なんだこれは、さっき見てただろお前落ち着け、状況を把握するまでみんな気を抜くな、すごくあれだな、アローン・イン・ザ・ダーク2ぐらいをやってる気分になってくるな、はい、また見ちゃった、もしかして、あー、ちょっとやばいな、ちょっとやばいな、ウェルトン、さっき使っちゃったからな、まあいいや、頑張れウェルトン、あー、っていうかさ、待ってろってできるよね多分これ、決定、はい、そっから動くな、死体見ちゃうから、
はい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 。ゲリーっての。あーどうもヘックンさん、はい、やっとります、やっとりますけど、あれですね、古いタイプの妖芸感がすごいですね、やっぱり今やると、今やるとすごい古い古さを感じている。これは無限に手に入るっぽいな、こういうのは。回復だろ今の、多分そうだね。で、レタルーム1、これは俺が直せる。はい、あーセーブ。そうですね、うん、そう、よくできてるのも知ってるんですよ、前やったことあるんで俺、これクリアできなかったけど、ただあれなんですよね、とりあえず左スティックで移動、右スティックはとりあえず使わないっていうのに今あれですね、困惑しましたね、めっちゃ酔う、それで。チュートリアルのところで30分近くやったのと、あとセーブ長いね、大丈夫、ああよかった、セーブ長いゲームなのかなこれは。また外か、みんなでゾロゾロ行かない方がいいのかな、でも行った先で、ああ、ここで待っててもらうか、行った先に敵がいたら多分こいつは全員やられちゃうよな、で俺だけで見に行こう。あの人たちが必要なんだったら呼べばいいんだ後で。ウィットリー大佐、こちらブレイク。何かあったか。死体が一体、身分証明書にはチャイルズと記入されていました。生存者はなし、あとおそらく。おそらくなんだ、おい、謎の飛行物体のような、その UFO のようなものがあります。大佐、大佐。ラジャ、すぐそちらにヘリを送る。以前 C4 爆弾が入っているボックスを基地の近くに落としたはずだ。遠隔爆破するので残っている建物すべてに爆弾を仕掛けてくれ。了解、作業終了後再び連絡します。たまに笑い声聞こえるんだよな、死因を集める。これカートラッセルと最後にいた人だよね多分。死因は基本的に死因絶大な信頼が分かりますからね、こういう作品だと。そうですよね、多分あの人ですよね、これですか。診療室と無線室ね、はい。ただいま。みんな待ってた？無線室ってどこ？診療室はそこだろ？さっきマップがあったけど、すっごいざっくりしてたんだよな。すっごいざっくりしてんだよな、このマップ。とりあえず診療室にし、あ、思いっきりこのあれね、ここだよっていうあれね、はい。無線室、あ、最初のところか。ちょっと皆さん聞きなさい、あの爆発に巻き込まれるかもしれないから、俺が忘れてて。
あっちに行ったからこっちか。寒いからな、寒いから死にそうっていうのはまあリアルっちゃリアルだけど、仲間は大丈夫なのかよっていう。そういえば恐怖度みたいなあったけど、あ、落ち着いてるね、よかったよかった。しばらく経ったら回復するのか。で、ここのどっかだな多分。あった、脱出ポイント、最初のところかな。あ、めっちゃ落ちてるじゃん、ここ。あ、違う、 C4 拾ったところかな。ちょっとこの 3D 酔いしそうですね、この動きに。アドレナリン注射器、注射器さっき使いましたわ。アドレナリン注射器を使ってた後で、チュートリアル的にビビるってイベントが発生しちゃったんで、ビビりっぱなしだったんですね、衛生兵の人が。あ、違う違う違う、こっちじゃない。そうか、俺もだ。ここに、ああそうだね。大佐、爆弾設置を完了し脱出準備ができました。アルファチームから何かありましたか。いや、まだだ。吹雪のせいかもしれない。そうですか。こちらもここ1時間ほど部分的な電波しか受信できません。まずチームに集まってもらいます。ヘリが到着したらアルファチームの集合場所に向かいます。それは困る、これは命令だ。この任務を危険にさらすわけにはいかん。おっしゃる通りですが、他に手段はありません。ピアスたちが大変なことになっています。また生存者がいた場合、ノルウェー語を話せるのは私のみです。連絡終了します。そうですね、脅しとかはあんまやらないようにしますわ。で、チュートリアル終わったぐらいかな。まだでも戦闘が始まってないからな。聞こえるか。はい、ブレイクです。誰か見つかったか。いいえ大佐、天候が悪化しています。何か発見するまでは時間がかかりそうです。どうやら君の強情さが役に立ちそうな気配だ。どういうことです。ピアースからの無線を受信した。聞き取りにくかったが何かを発見したようだった。調査のことかもしれん。ピアースを大至急見つけ出してくれ。了解。エリア内に敵はいるのでしょうか。いや、いないようだ。ラジャ、今から現地に向かいます。絶対いるよ、そんなこと言ってたら。ライトボール、ああ使ったわそれ、さっきも。装備は、あー持ってるね、持ってきたね。めっちゃ赤いじゃん。赤いけど、ただ電流に注意ってだけかな。これは数千ボルト。電力供給源を探すか。めっちゃ説明してくれた。それじゃん、多分。違うのか。寒いから中に入りたいんだが。中かな。よし。比較的新しい発音とここに置かれて長くないな。全部説明してくれるんだ。すごい昔の妖芸だな。主観してんのは動けないよね。よし、鍵が閉まってる。そしてこの絶対撃ったら爆発するやつ。これか、これだな。
この人器用よね。まあこういう任務に就くぐらいだからかなりいろんな訓練とか資格とか持ってんだろうけど、なんかいるな、いたな。足跡がある、そこに。皆さんの方で見えてるかわからないけど、足跡だな。名を名乗るんだ。カーターです。仲間はどこにいるんですか。一体ここで何があったんだ。何かが何なのか俺にはわからない。何かに襲われたんだ。最初俺はそいつが、ちょっと待てよ、それ以上俺に近寄るな。大体お前はどこから来たんだ。ここから5キロ離れた米国調査基地からヘリで来たんだ、うん、俺はひどい傷を負っている。じっとしていろ、俺が何とかする。はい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 、はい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 、持ってるよな。かなりの怪我だ。はい、この人は知ってるんだね、物体 X のこと。あー、武器を渡したら多少は信頼してくれるよってことか。これ持ってないよ、弾も。全部持ってけよ。上がったね。キャプテン、感謝します。急に慣れらしいな、お前。階級は俺より下か、お前。ていうか、この人の階級は何なんだ。君は役割的には何だ。衛生兵じゃないよね。で、別にエンジニアでもなさそうだな。ってことは戦闘か。イエス。さっきちっちゃいのがイベントでいたからな。これなんだ、消火器か。いいか、セーブポイントがまだないから油断するなよ。やり直すのはごめんだぞ。監視カメラ、でも電気が通ってないってことか。これセーブ端末かな。レコーダーでセーブしてたもんね、さっき。あ、供給切ったんだったぜ。あ、お前直せるの。じゃあお願いしようかな。ん、あ、使っちゃった、間違った。まあいいや、エンジニアが必要だ。あ、頼むわ。ん、あ、お前も直せる、お前直せる。ありがとう。で、使えるようになったと。ここには絶対に何かがあるはずだ。なんかこんなに刻ったらしい声だったっけっていう感じだけど、どう考えても人じゃないだろう。どこのカメラこれ。まあ施設の近くだな。
はいはいはい。セーブがさっきすごい長かったのはあれ、これがなかったからかな。ここも長かったらそういうゲームだっていう風に認識しよう。ああ短かったね。多分初期データを作ってたんだろうな。ん？ライトか。1個しかないってことはこれ消耗品だな。お前見て大丈夫？あ、大丈夫だね。よし、チビが行ったんですよ。大丈夫なのかな。あ、パスコードがいる。それは関係ない。あっちか。開かない。でもエンジニアを連れてるからなんかができるよ。いたぞ。すごい、すごい自然に出てきやがったな。ねえ、ていうかあれだな、これで狙わない方が良さそうだな。外に出るか。この人せっかくの仲間だからなんか殺したくないな。オッケー。あいつは大丈夫なのかな。そういえばあいつ物体 X じゃねえの。大丈夫か。まあいいや。消死体か。そうっぽいな。連れてこなくてよかった。あいつビビってるかもしれないからな。これで もう使わないでしょ君は。畜生、他にもここに入る方法があるはずだ。ここはアイテムがあるだけかな。一旦ここに入ってでまたこっちに来て、そんなちょっと入っただけであったかくなるって思うけど、結局そこはビリビリしたままなんだよな。あー、こっから先は行けないと。じゃああっち側だな。動かせるね。ああなるほどね。こういう風に敵を締め出したりとかできるってことね。アクセスコードが必要らしい。うん、もっとけパソコンかな。あーでもジャイウメさん物体 X をやっております。アクセスコード、あいつが知ってるとかそういうオチ？なんか俺これ撃つんじゃないのと思ってんだよね。ちょっと遠くから撃ってみるか。ほらーだよね。そんな気がしたんだ俺この時代の妖芸。
でも火ついてるから、だからここであれか、消火器か。あ、でも勝手に消えるな。おお、なんかに誘爆した。あいつ呼んでこようかと思ったけど、ちょっと待ってよ、ちゃんと安全を確保してからにしよう。あ、どうも、あの優勢からの物体 X エピソード2を始めました。いないね、何も。なんかあるな。これは？これ何？え、これ何？ジェットバーナー。武器なのかな、これも一応。ちゃんとこういう風に動けるわ。なんとなく右側の方が早い気がするんだけど、なんで。これ PS2 ですね。優勢からの物体 X エピソード2っていう、あの映画の、優勢からの物体 X っていう映画の続編として作られたゲームですね。あれでも壊したけど特にキーアイテムとかはない。弾がいっぱい手に入ると。エンジニア連れてこないとダメ。カーターだっけ、あの人。エンジニアっていうと、あのデッドスペースのあのアイザックさんを思い出すから、めっちゃ強いんじゃねって思うけど、あそこにあったドラム缶も撃ってみるか。なんか起きるかも。もうちょっと遠くからにしよう。いや、何にも起きないな。ていうかこれあれじゃん、今気づいたけど、マガジン交換した時全部弾入れ替えちゃってるじゃん。弾じゃなくてマガジンで数えてるのはちょっともったいないことしてたな。ちょっと置いといてもしょうがないからついておいでよ。これはもう関係ないんだろう。あ、ここのパソコンかな。ちょっとどいてくれない。くそ。そうです、 PS2 ですね。一応コナミから出てますね、日本だと。これ直した。あとでもここくらいしかない気がするんだよな。でもこれが見れるだけなんだろう。やっぱこっちの部屋？なんかこういう積み方して、さっきっていうか、この間もっていうか、もう何年も前だけど、終わった気がするな。でももっと先には進んだんだよな。もっとでかいやつと戦った記憶があるから、もう一回外見てみるか。カーターこれ見て大丈夫かな。まあいいや、なんか大丈夫そうな顔してるから大丈夫だろ。あっちか、あれカーターついてこないな。これ以上は行かないのか、あいつは。そうっぽいな、これ以上は来ないっぽいな。
ちょっとちゃんと確認しよう。アルファチームの救助を行う、シンプル。ちょっとすいません、画面が暗いんですよ、あのキャプチャーボードの方のソフトが。で、明るさを調節できなくて、で、ちょっと暗いんでね、ちょっと申し訳ないですが。とりあえずでもこの場所で、やれることはもうない感じがするんだかな。なんかやり忘れてんだろうな。でも先に進めないってことは、これ開けてないしな。セーブだけしとくか一応。いろいろ見たりをしたから。そう、調節がね、いろいろやってみたんですけど効かないみたいなんですね。この網製でもないと思うんですけど、なんかでもこれ動かせるってことは何か意味があるんだろうな。これこいつか、関係ないよな。あ、誰かいる。え、こんなやついたっけ。さっきいなかったぞこいつ、多分。わかんない。え、誰だ。でもなんか進んだってことだな。あ、こういうこと？なんだよ。何それ？よし見つけたじゃないよ。よくこれがあのパスコードだってわかるな、お前も。あ、すぐそこじゃん。じゃああいつ、おお、もういるのかよ。わかりやすくていいね、待ってるっていうのは。お前を殺したくない。ちょっとここで待ってろ。イエス。あ、ジャイムさんありがとうございます。あの、勝手に覚えてくれます、このキャラクターが。ブレイク、どっから来たんすか。ピアースから電波をキャッチしたんだ。やばそうだった。その通りっすよ。あいつらに襲撃されちまいました。どっから来たのかわからねえが、みんな見失っちまいました。おかげで隊員はバラバラっすよ。ピアスと話したか。無線を部分的に受け取ったんですが、基地の北側にいると言ってました。なんか難しい医療関係の話をしていて、大佐と話したいと言ってましたよ。大佐からは連絡がないのか。誰からも何の連絡もありません。俺の無線を使ってみる。おいとり大佐、ブレイクです。聞こえますか。おいとり大佐、ブレイクです。緊急事態です。無理だ、北に向かってピアースを探そう。いや、ジャイウメさんありがとうございました。そしてこの人たちは日本語が上手なんです。これあれだよな、これエイリアンが入ってたやつだろ、映画で。じゃあこの死体はあれか、初めのエイリアンか。うん、でもこの基地と違うんだよな。うん、わかんないや、わかんないからいいや。ちょっと待って、カーター連れてこよう。
お前ついてくれるの？オッケー、はい、よし。うわなんかあるな。これはさすがに俺は動かせる。俺は特に調べるって出ないな。でもこれだよな、明らかにエンジニアが必要だ。エンジニアじゃないんだよな多分二人とも。あなたはエンジニア？あ、あなた、あ、違う、こいつエンジニアなんだよ。そうだよ、お願いしますよ。そうそう、なんかずっとこいつ俺脳筋な気がしてたんだけど、こいつエンジニアだよ。さっき直してくれたじゃん。顔だけ二足歩行、顔だけ二足歩行、さっき倒したやつかな。とりあえず一体は倒しましたね。そうですね、この、まあ、ハーフライフもね、あれも物体 X チックな感じでしたしね。これで向こう側に行けるようになったと。てかさ、最初さ、その辺になんかいたんだよな、今。仲間を殺したくないから俺が先に行くっていう感じになりそうなんだよな。来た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 。まだ来る。なんかすげえ100ってなんだあれか。弾残ってるの？大丈夫だね。クルーズが何も持ってないのか。あとクルーズめっちゃキョロキョロしてるからビビってるな。それはビビるわな。ああ、どうもゆうさんやってますよ。ちょっと不安定ですね。まあ頑張ってくれとしか言いようがないな今は。おー、まだちょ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 、うん、持ってないんだよ。てかやるな、カーター。お前エンジニアのくせにやるな。エンジニアの上に戦えるんじゃ、もう俺もお役ごめん。いっぱいいるね。うわ、わ、無限脇じゃないだろうな。うわ、もう一手だ。これはあれかな、これ使わないとダメかな。こういうことかな、こういうことか。あ、で一回じゃ使い切らないか。大丈夫だね。ああ、わかりました、はい。わかりましたって間違えて発砲しちゃった。武器の取り逃しか。てかさっき隠し扉ありましたからね。二人ともついてくる？来れる？ついて。粉いっぱいな。まあいいや。だったら俺は一人で行くよ。人が死ぬよりマシだ。あ、これあれだな、 FPS でいうところのステージが変わったってことだな、これが。倒し方、今さらそのチュートリアルやる？あ、あー、なるほどね。でかいやつは倒し方があるのね。はいはいはい。あ、燃やさないとダメなんだ。映画と同じな、それは。オッケー、わかった。で、二人ともついてきたね。で、いきなり寒いから、とりあえずこの先になんだろう。あと、弾がなんか復活してるな。ステージ移動したら、とりあえずワンマガジンはもらえるのかな。死体、人じゃないな、もう。人じゃないのか、足がちぎれすぎてこうなってるのか。
ちょっと中で、ちょっとどこ何、外で戦ってる、もしかして全部カーターがやったのか。お前やるな。カーター締め出された。エンジニアにしとくのはもったいない。セーブポイントか。特にこういうところにないのかな。木箱の中にいたんですね。ああなるほどね。燃やすやつ俺1個しか持ってないし、あれだな、燃料が少なかった気がするな。行かなくてもいいところがあるので、そういうところに置く武器。ああそういうことか、わかりました。隅々まで探せってことですね。とりあえずあっちから来て、こっちとこっちで、こっちの小屋の方が近いからこっちに行く。なんか青く光ってんな。ああこれか、これ壊せってことだろ多分。ちょっと壊せってことだろ多分って時に、まあいいや、入れないのか。ちょっとそこにいろよ。一番下の壊せば自然と壊れる系だったの多分。エンジニアが必要だ。エンジニア、カタ、頼む。この頼むっていうのもあれだな、ちゃんとやらないと頼めないな。これの状態でこうだろう。早くして、寒いから。ああなるほど、火炎放射器持ってるやつもいるんですね。あこれで開くの。よし、入ろう、寒いから。あ待って、ここで待ってろ、なんかいるかもしれないから。一応これを持ってるんですけど、明らかに燃料が少ないですからね。セーブポイント、動くな。ピアース、俺だ、ブレイクだ。落ち着け、武器を下げろ。冗談じゃねえ、お前も他の奴ら同様感染してるんだ。俺は違う。信じられるものか。報告書に血液検査のみが奴らに感染されてない証明になると書いてあった。犬小屋の近くに医務用品が置いてあるから取ってきて戻ってこい。俺が目の前でしっかり見ててやる。あーここも映画と一緒ですね。で早速火炎放射器持ってる人来たけど、血液検査キットを持ってきて全員分検査しろってことか。お前がブッド X じゃない証拠は何だ。怪しいな。でもあいつ火炎放射器持ってるからな。殺して奪い取るか。いやとりあえず信用してやろう。そう広いんですよ結構。多分一本道だから、迷っても変なところには行かないようにできてそうですけど。あそうですか、ありがとうございます。せっくんさん、てか犬小屋って言いましたよね。犬小屋やばいじゃんこの物体 X では。ちょっと二人ともここにいなさい。くっつか、絶対あれだろ、犬小屋ってあっちだろ。カーターはともかく、もう一人の方がすぐやられちゃいそうなんだよな。そもそも渡せる銃がないし。なんだ、来た来た来た。おっと、とりあえずこのサイズのならなんとかなりますね。カーター、やっぱカーター必要だったか。寒い寒い寒い、一回中入って。一応裏にもなんかあるね。あっちはでも
関係ありそうだから後で行こう。あ、なんかそれおっしゃってませんでしたっけ、この間なんかそれ俺聞いたことある気がする、ヘックンさんか誰かの書き込みで。いや、犬が強いんじゃなくて、あの物体 X って映画の一番最初の物体 X が犬なんですよ。でそこからどんどんと人が、物体 X にされていくって話なんで。で犬小屋ってことはもう嫌な予感しかしないってことですよ。だってほら結婚あるし、これ結婚だろこれ。話が早いな。よし、凍るほど寒いな。お、ゲット。だけどちょっと増えたぐらいか、燃料は。てかほとんど増えてないだろ。あ、これが燃料なんだ。あれ、これ犬小屋じゃないな。じゃあうわー、殺しきらない。こっちの方かな。いや、こっから来たんだよな俺。あ、じゃああれか、あの真ん中の小屋からあっちなんだって俺が行った側に行くのか。一回その小屋でさ温まろうぜ。そうだね、そろそろ武器を渡してあげたいクルーズに。俺なんか持ってるかな。これ1丁しか持ってないんだろうな多分、こういう書き方してるから。うん、2丁持ってんのかな。あ、2丁持ってた。じゃあ弾も、とりあえずこんぐらい持ってて。でめっちゃ信頼が上がった。そりゃそうだよね、ずっと武器渡してなかったら信じてくれなかったよね。多分この、一人で行くかな、一回一人で見に行くか。はい、オーケー。ちょっとここにいなさい。来た来た来た。当たってるようで当たってないな、この打ち方だと。でも主観視点で当てる自信がないな。熱っ。ああ、やっぱり入ってるね、こういうの。じゃあいちいち壊した方がいいか。でもゼルダみたいにいくらでも壊せるわけじゃないからな。なんか銃で殴るとかしなよ。なんかあるな。てかなんかいるな。
かない、開かないけど、そこにさ爆薬見えるんだけど、あ違うっぽいな。あでもなんか出たな。気になるな。これぐらい乗り越えろよ。ディビジョンの人たちはこれぐらい乗り越えるぞ。ちょっとあっちに行くとなんかいそうなんだよな。これは何？いやどっちにしろ来ちゃったな。これも人じゃないね。カーターがいるね。もうちょっとこの辺の安全を確保したら呼びに行こう。よし大丈夫そうだな。これ壊せんのかな。あ、壊せるわ。何も入ってなかったけど。お仕事です。そうは言ったけどここ入ってなくね俺。あ、これが犬小屋か。犬の死体だ。うわすごいね、クルーズ一人で頑張ったな。お前に銃も出して正解だわ。あと寒いからさっさとやろうぜ。そうです。おお、無事か。カーターなんか入ってる、吐いてるけど大丈夫か。お前吐いたけど大丈夫か。大丈夫じゃないんじゃないか。シェルター早く見つけようぜ。そうだね。俺カーターが吐いてるのが心配なんだけど、ちょっと一回これ閉めよう。検査キットっつったけど、カーターヒットポイントが死にそうか。でも別に回復って出ないんだよな。大丈夫なのかな。それは壊れない。うわー、ちょっと待って、関係ないね。開けるぞ。検査キットなくね。びっくりした。そっちから歩いてきたか。ここかな。これ壊せんの？これじゃないな。いましたね。残党がいましたね。ちょっと寒くて死んじゃうのかっこ悪いからなるべく外にいたくないんだけどな。犬小屋って言ってたよな。でもやられちまった。1個も見つけてないよね。
なんか調べなきゃいけないものとかあったかな。気合を入れる。気合を入れるってそんな淡々と言わなくても。違うな。ちょっと、あ、そう、寒さで体力は減ってないんですが、長い間外にいるとやばいみたいですね。ゲームオーバーになるのか体力から減り始めるのかまでは分かんないですけど、一回部屋の中に入れば大丈夫なんですが。ちょっと一回セーブして、でもうちょっとやって、ちょっと積んでる感じだったら一回はここで終わりにして、でまた次回ってことにしますわ。ちょっとこのまま積んじゃうかもしれない。でちゃんと自分でロケハンしなきゃいけないかもしれない。よし、じゃあ行きます。あー、体力が減るんですね。わかりました。とりあえず先にここから峰越やっていく。あー、間違えちゃった。いや、全く持ってめっちゃ独り言言うね、お前。怪しいのはでもここなんだよな。これ入り方あんのかな。犬小屋って言ってたんだよな。犬小屋はこれなんだよな。まさか犬の死体にあるとか言うなよ。あ、違うね。ここで死ぬんだ。なんでそんな絶望的になってんの。大丈夫。あ、やべえ、クルーズがやべえ、クルーズがやべえことになってる。だからそんなこと言ってたんだ。カーターもちょっとうるちょろなんかキョキョしてるし、やばいな。ちょっと一回小屋に退避させよ、こいつらを。もう俺には無理だ。いいからおいでよ。カーターはまだ来たな。クルーズあれ来ないの、あれかな、混乱してんのかな、いろいろと。クルール、そこで大丈夫？あ、落ち着いた、よかったよかった。はい、オッケー。で、こんなか入れないよ、お前。入ったね。イエス、オッケー。寒さで参ってたのか、それとも犬の死体見てビビってたのか。そうそうそう、死体をね、見せちゃいけないと思って最初のうちは気を使ってたんですけど、今なんとかめんどくさくなってそういうのやめてたら。違うな、やっぱここか。
回あの火炎放射器の人のとこ戻ってみるかな。なかったんすけどって。あーはい、ちょっと戻ってみます。ここじゃないな。血液検査の用具はどこだ。いや、どういうつもりだ。鍵がないんすよ。これは何？これもらうよ。お前、おい、この鍵だろ絶対。ほら、犬小屋の鍵って書いてある。お前よ、そらそうだよ、持ってこれないよ。お前鍵そこに置いたんじゃねえかよ。持ったかよ。そうそう、あの死体見てね、まあ新兵かもしんないですしね。あとなんかトラウマあるかもしんないし、この人たち。いやもう俺はあれですよ、ピアスは怪しいと思ってますよ。もう会った時から人を疑ってかかってるやつが一番怪しいっていう。やっぱそういうことでしょ。これは人じゃないか。運ばれた。クルーズ助けて。クルーズ置いてきちゃった。よし、何にもなしね。よし、あの二人を呼んで帰ろう。帰ろうっつうか、あの間抜けのとこに行くぞ。あの間抜けとっちめるぞ俺たちで。これであれだよ、血液検査して。怪しいなこいつ。大丈夫か、さっき吐いてたよな。まあいいや、しなきゃいけないんだろうからね、イベントで。用具を持ってきたか。よし、注射には血液が反応する化学物質が入っているとレポートには書いてあった。やれ、いずれにせよすぐに判明する。あの銃って燃やすやつじゃないんだ。まあ私はね、人間ですから。え？マジで？嘘。お前も？殺しきれなかったよ。うわ、帰ってきた。あ、解放射器か。解放射器じゃないとダメなのか。燃やせ燃やせ、俺も手伝う。怖っ。うわー、映画と同じだ。ちょっと感動したね。恐ろしいですね。お前は大丈夫だよな。今度は君が仲間か。悪い俺、あの混乱して、あとワンマガジンもないや。あ、俺が、よしよし、俺が渡した銃と弾は返してくれた。
ちゃんとあれなんですね、その辺のグラフィックもちゃんとしてるんですね。ていうか2人ともかよ、なんだよ2人ともか。何やればいいの。ノルウェー基地、ノルウェー基地、ノルウェー基地ってさ、ノルウェー基地って言っちゃダメだろ。あの物体 X はノルウェーの基地から、映画の方ですね、ノルウェーの基地からあの来た人たちが初めに物体 X に遭遇して戦ってて、でその後あのアメリカの南極基地の人たちと合流して、で今度そのアメリカの南極基地の話になるんで、だから全部のあれですね、始まりのところですね、ノルウェー基地。映画でいうとこのゲームの後ですけど、あのファーストコンタクトってやつで描かれたやつですね。え、とりあえずノルウェー基地ってとこよ。ああ外か。ああいや、ああなりますよ。そう、このゲームができてる時点でファーストコンタクトを作るっていう企画はあったかもしれないけど、影も形もなかったですからね。ピアース、くそ、どこかで見失ったか。お前何してるんだ。あ、それ言った、ブレイク、いや来てくれたんすね。中に入る。一体どうしたんだ。俺とウィリアムズは基地内で変な動物を追ってたんすよ。吹雪で見失いかけていたところに、スウェーデン人に。ノルウェー人だろ。そう、ノルウェー人のやつです。叫びながら俺に攻撃してきたんで追いかけたんすが、吹雪で見失っちまったんすよね。ウィリアムズは。やつも見失っちゃいました。くそ。カメラ目線で悪態ついたけど、俺も同じ気分だよ。お前はちゃんと人を確認してから攻撃しろ。ただあれだ、俺も物体 X になってるかもしれないから、今の判断はそんなに間違ってない。あとこいつもあれだな、なんかピアスとすぐ別れたからな。これ何、いっぱい手に入るけど、これ何、アイテム、アイテムだな。これ何？あ、手榴弾、ありがたいね。ライト使ってないな、あんまり。血液検査キット1個の余ってるけど、ここでお前大丈夫かって使ったらなんか信頼下がりそうだし、いざという時のために取っておこう。あ、手榴弾ね、うん、ありがたかった。あ、種類があるんですね、はい。火炎し、だっていいですね、火炎手榴弾って。要するにあれですもんね、このゲーム燃やせってことですもんね、最終的に敵は。ちょっと待って、これあれ、これ最初にあれじゃない、カートラッセルがいたとこじゃない、ここ。なんかそんな気がする。違うかな、カートラッセルがいたかどうか分かんないけど、最初に出たとこじゃない、映画で。いや、ならないんですよ、それが。物体 X になっても人間、全く人間なんですね。で映画でもそれで血液検査しか調べる手段がないってなるんですよ。で映画も、映画の血液検査のやり方はああいうのじゃなくて、確かあのシャーレかなんかに血液取って電流流すか熱を与えるかみたいだったのだった気がしますけど、あんな感じのシーンありましたね。
だって確かあれじゃないかな、本人もなってるって気づかないんじゃないかな、確かそんな設定があった気がする。ちゃんとそいつの記憶を持ってるみたいなのがあった気がする。あれ開かない？開かないな。あ、バチバチいったら。あ、これは俺が直せる。うわー、後ろにいる、後ろにいる。いすぎだろ。あ、大丈夫です、エックさん。むしろ言わなくても、あの、言わない方が楽しめるんで大丈夫です。湧かない敵もいる。ああ、なるほど。おお、そうさ、イベントシーンの間に近づいてくるのやめてくんない？それはフェアじゃないよ。演技派ですね。これ全部血？血だな。え？これあれかな。うわ！大丈夫かな。これ俺も何発か食らったけど、エンディングでダメージ食らってたから物体 X になりました残念とかないよね。バッシュクレイジー80年代なんで筐体が古いはずですけど、これどういうゲームだ。ボタンすっげーいっぱいあんなこれで、真ん中にレバーみたいなのとトラックボールみたいのがあってて、あ、連れてきてないです。あの、一回か安全を確認したら連れてこようと思って。鍵が閉まってる。なんかこういうのであんまり仲間殺したくないから先に自分が前に出るみたいな感じにやりますね俺、こういうゲームは。お、ありがたい。これは俺は直せないのかな。お、これかな、さっきヘックンさんが言ってたの。ん、ちょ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 、一回下がろう、一回下がろう。物体 X のオリジナルは、物体 X 自体は映画なんですけど、原作、その原作が小説ですね。あの、影が行くっていう古い SF 小説ですね。ちなみにあれですね、物体 X 自体が、あの、このゲームの前の話になってるのは80年代の映画なんですけど、その前にも50年代ぐらいかな、モノクロで映画化されてますね。そっちはそっちで面白いです。ああ、楽しんでくれたら幸いですわ。ついてきて、お仕事です。お前銃持ってる？持ってるね。
いや、単純にあれです。殺したくないだけです。お前は死体見てもビビったりしないだろうな。大丈夫だよな。大丈夫そうだな。これだ。直してくれ。はい。いや、その戦い方もありですよ、ヘックンさん。っていうか、あれです。何ヶ月か前にやった、やっぱり PS2 のフリーダムファイターズってゲームは、それが成功法でしたから。これだな。わあ、死体だらけだけど、人なのか化け物なのか。待ってろ。イベントだな。近づくな、警告しておく。ウィリアムズ、お前の協力がいるんだ。嘘を言え、他の奴らと一緒でお前も感染してるんだ。ちょっとでも来てみろ、焼き殺してやる。ウィリアムズ、聞いてくれ。俺はペースを見つけたんだ。通信室に行って救助を呼びたいだけだ。アクセス権は持っているか。ああ、でも俺は奴らがいるところには行きたくないんだ。まずは全部やっつけてきてくれ。そしたらここから脱出するために協力する。こいつ解放書記持ってるけど、こいつに押し付けたら怒られそうだな、すごい。え、これ一人でやったの？これ全部一人でやったの？お前すごいな。ああ、やっぱり怒られますよね。でもやってくれんのか。いや、最後の手段としとこう。ちょっと思ってたと違うの来たぞ。人型が来ると思ってたぞ、俺。おい、いたぞ。あ、で、あれになったらこれで燃やせると。燃えてない。でもなんか痛がってるな。あー、てかこれが死にそうじゃん。あ今の俺のせいじゃないもんね。あの化け物が行っただけだもんね、あっちに。無事だね。ちょっと待って、思ってたよりでかかったな、今のやつ。なんかある、パソコンだ。パソコンの上になんか落ちてんな。はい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 。この辺はまあ多分あれだろうな。ファーストコンタクトの時と整合性は取ってないだろうから違うだろうな、話が。あ、わかりました。そうですね。今ちっちゃいの何匹か湧きましたもんね。ありがとうございます。この上に何かあったな。これ何？スタンガン。スタンガン。あー、なるほどね。人間に使えと。わかりました。あ、そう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 、ゆうさん、ありがとうございます。そんな派手なカメラワークしなくても。あいつでもでかい割には、あ、セーブ。でかい割には割と機関銃で撃ったらすぐに赤くはなったな。ただ炎が飛ばなかったな、あんまり。結構肉薄してないと戦えないか。やだな。うわー、赤いの見えたんだ。開かない。これ何？血液検査かな。
あ、そうですよね。あの邦画の方をメインに見てるっておっしゃってましたもんね。エイムアシストね、ノーマルにしててよかった。ハードで行こうかと一瞬思ったんですよね。これ絶対ハードじゃいけないわ。お？あ、弾がない。いいよ、あげる。はい。っていうか、何発持ってるお前。あ、全然持ってないじゃん。弾あげるよ。こんぐらい持ってろ。こっちから来たのか。ん。お、いるね。いるね。めっちゃはみ出てるね。で、これになったらこれか。あ、下に向けて撃ってんだ、この炎を。あ、やっぱ届いてないや。うわ、やべえ、これ爆弾あいつも。おー、ちょっと待って、それはちょっと待ってくれ、それはちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ。銃を選ぶボタンと、銃を選ぶボタンと、歩く走るボタンとって同時押しが難しい。うわー、お前も来るの。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。やばいやばいやばい、ちょっと待って、それはまずい、それはまずい、ちょっと待って、それはまずい。お前逃げとけ、大丈夫じゃないから逃げとけ。すげえ立ってた、あいつ立っててくれた。あ、行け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 、あいつに燃やしてもらえ、あいつ、ほら、あいつ、あいつのとこ行け。よしよしよし、あいつにほっとこう。あとはお前大丈夫か、回復。ちょっと、ほら、ちょっと待って、ちょっと待って、直してるからちょっと待って。はい。おい、いたぞ。いや、焦りましたね。ダイナミック入手して。このね、会話もしてらんないっていうね、おちおち。とりあえず大型クリーチャー全部倒しただろう。全くだよ。ああいう軽口を叩いてるときは別に冷静なのね。置いてかない方がいいのかな、連れてった方がいいのかな。ここで待っててって言うと多分ずっとそこに留まろうとするから、逃げようとしないんだろうな、多分積極的に。逆についてけって言ったら、ついてこいって言ったらなんかついてきてくれそうな感じだね、逃げ回ってる時も。広いな、ここ。ファーストコンタクトに出てたのはメアリーエリザベス・ウェンステッドだっけ、あのハーレイ・クイーンにも出てた。外だな。ハーレイクイーンのね、メアリー・エリザベス・ウェンステッドは実にすごくベッタベタなキャラやってるんですけど、それをすごくうまく演じてて実に素晴らしいっていうね。アドレナリンだな今の。こんなもんか。時代を感じさせるラジカセ。ラジカセだけど、これあれだな、ここ CD 入れるようになってるな多分。木箱ですね、ありがとうございます。木箱。
これかな。なんかある。お、なんだこれ。あ、なんかだけど弾がないな。火炎放射器、ちなみにショットガンか。ありがたいが弾がないな。あとはあれですね、この靴下干す感じね。いや、ありがとうございます。そうだな、なんかこの壊せる、あ、これショットガン、ショットしてる、これもしかしてショットガンの形してるね。ありがたい。そう、壊せるオブジェクトなのかどうかが分かりづらいな、パッと見で。木箱が壊せるのは分かってるんだけど、木箱かどうかが焦ってると分からないし、これ木箱じゃないだろう。テレビだった。VHS の時代。VHS じゃなくてベータかな。あ、ショットガンセミオートなんですか。ありがたいね。ただちょっと時間が時間なんで、霧のいいところでセーブして終わりにします。イエスサー。まるでドッグ。ごめん、なんか言ってたけどイベントになっちゃった。どうだ。エリアはもう安全だ。今度はお前の番だぞ。ここから生きて帰りたければ通信室に俺を連れて行け。了解です、キャプテン。私についてきてください。お前も大丈夫かよ。さっきその症状で出てたカーターはダメだったぞ。ああ、なるほどね。はいはいはい。あ、ありがたい。あ、衛生兵か。ありがたい。やられちまった。ちょっと待って、ちょっと待って、二人ともやばいじゃないか。なんで、あ、ここにあれか。これ、これか、これのせいか。わかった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 。わかったよ、わかったよ。くそ、誰かが無線を壊しやがった。あ、やっぱり死体から離れると落ち着くね。武器持ってる。あ、介護職か。で、誰かが無線を壊しやがった。うわー、でかいの来た。セーブしとけばよかった。まあいいや。赤いね。バーベキューにしてやる。今夜は焼肉だ。ちょっと調子乗りすぎた。ダメージ食らってる。俺は大丈夫。お前弾ないんだろ。やばい、逃げてる逃げてる。大丈夫か。あれ、イベントで逃げたのあいつ。さ、片付けようぜ。あ、なんか進んじゃったな。もうちょっと俺調べたかったんだけど。ここのどこかに緊急用無線があるはず。炙りがいい。あいつよく焼かないとダメそうですけどね。お前さ、ちょっと待って、火炎放射器じゃなくてさ、火炎放射器だと燃料が俺も持ってないから、
これ、で全部持ってっけ。はい、でこれでいいだろう。なんかが下がったな。まあいいや。で、うん、俺もこんだけあれば戦えるだろう。ところで僕はセーブがしたいんだ。なんかこの部屋ありそうで何にもないね。これは開かない。あ、俺持ってますか。まあいいや。燃料、俺がもう火炎放射器に入れてる燃料渡せるんですかね。ショットガン、籠城戦ですか。ちょっとそれは今の俺の眠気で戦える自信がないからセーブしたいんだが。うわ、めっちゃ銃の弾丸あるじゃん。めっちゃ籠城戦させる気じゃん。違うね。セーブポイントないの？やらなきゃいけないか。おお。なんだ？上にいるな、中が。おい、いたぞ。あのなんか肉塊みたいなのが出てくるのかな。これから出てくるのかな。上？即死も敵なんですね。っていうか倒せるんですかね。あ、こいつらか。よしよしよし。直してもらう系。これを直してほしいんですよ。あ、俺が直せる。俺が直せるわ。あ、連れてきててよかった。あそこ開いた時に敵がいたら怖かった。よし、こっち。あ、セーブ。はい、じゃあすいません、慌ただしいですけど、ここでセーブして終わりにします。じゃあまあ引き続きね、今後は優勢からの物体 X エピソード2をやっていきます。まあ間にいろいろとなんか挟みながらやるかもしれませんが、とりあえずそんな感じでいきます。ではお付き合いいただきありがとうございました。はい、おやすみなさい。